皆さんこんにちは。顔は微妙、声も微妙、人生は新宿駅、そのようなものがお伝えいたします。滝尾ワークスザ・セカンドでございます。私はただいま静岡県三島市にございます三島市立公園楽寿園の前に来ております。今日はここ楽寿園で開催中の楽寿園菊祭りについてお伝えしていこうと思います。それではお付き合いのほどよろしくお願い申し上げます。それでは早速入園料金を払って園内へ入ることにしましょう。菊祭り会場は後ほど向かうことにして小浜川池へ向かうことに。駅口から歩くこと小浜川池に到着しました。夏頃に比べますと若干水が引いたかなという感じがしなくもないですが、それなりに水は叩いているようです。それでは小浜川池周辺の水辺の風景をご覧に入れることにしましょう。聞いたところ、小浜川池の水位は122センチメートルでした。それでは、小浜川池およびその周辺をご覧に入れたところで、菊祭りの会場へ向かうことにします。見たところ、紅葉はまだまだといったところでしょうか。楽寿館の前に来ましたが、機会があれば中に入ってみたいですね。さらに歩みを進めることにします。小浜川池から歩くこと菊祭りの会場にやってきました。私は菊に関する知識は持ち合わせてはおりませんが、それでも菊祭りの様子についてご覧に入れようと思います。なお今年のテーマは沖縄県の首里城だそうです。首里城どころか沖縄県自体行ったことはありませんが、首里城に思いを馳せること自体はできましょう。聞いた話ではありますが、菊の花自体はまだまだとのことでしたが、それなりに鑑賞することができました。詳しいことは分かりかねますが、扇菊、県外菊、
盆栽菊などの競技会もあったようでした。菊祭りを見て回ったところで花より団子というわけではありませんけども、出店の中で気になるものをピックアップしていこうと思います。どれも美味しそうな食べ物を売っていて、正直なところ迷ってしまいます。そのような中、まず最初に選んだのはヘダシオダッテバさん。茶色い縦ピすいません、はい、ポテバ、はい、ここに1手羽追加で、ポテバに1手羽追加、はい、骨抜きます？そのままでいいですか？そのままでいい、はい、はい、ありがとうございます、はい、こちらが先ほど買い求めたポテバになります。通常ですと3手羽分にポテトがつきますけども、今回は1手羽分追加して4手羽になります。それでは早速いただくことにしましょう。まずは手羽先の唐揚げから。へだ塩とあべ鶏が味のハーモニーを奏でています。お次はフライドポテト。外で食べるフライドポテトもなかなか良いものです。お次は柿田川湧水カレー。すいません、はい、タンドリーチキンカレーありますか？はい、ありますよ。お願いします。アワヤフレンズの皆さんでレッスンでカレーがあります。今日はアワヤフレンズ企画です。では曲の紹介をいたします。なバケロス2曲目ピカケキア君たちに心を込めて踊ります。皆さん もどうぞご一緒にゆっくりお楽しみください。ではスタートです。どうぞ。はい、ありがとうございます。これお使いの使ってください。ありがとうございます。こちらが柿田川湧水カレーで買ったタンドリーチキンカレーになります。それでは早速いただくことにしましょう。まずはカレーから。程よい辛さとコクのある味が清水町特産の緑米を加えたご飯によく合います。お次はタンドリーチキン。これまたカレーとの相性はバッチリです。今度はラーメンと行きたいところですが、どれにしようか迷ってしまいます。思案した結果、沼津に店舗を構える麺百式の列に並ぶことに。こちらでは全部乗せを注文。お待たせしました、全部乗せです。お手の音気をつけください。ありがとうございます。こちらが並んだ末にようやく手にすることができました。全部乗せとなります。それでは早速心していただくことにしましょう、うん、この全部乗せ、具材、麺、スープともとも美味しくいただきました。いよいよ今回の主役、リコちゃん、
チョコ太郎さん、そしてどんこちゃん登場。しばしの間、園内を巡る様子をご覧ください。はい、行きましょう。してるだけでもすごい大変だよ、これ。チャラいぞ。かわいい。何チョコさん逃げた。動物は危ないって。ヒロカミニブタって書いてあるんだけど、いるのどう見てもミニじゃねえんだけど、そのブタ。
園内を巡った後はステージでリコちゃん、チョコ太郎さん、そしてドンコちゃんのショーが行われました。ショーが終わった後は再び園内を巡ることに。
何この。今回は楽寿園菊祭りの様子についてお伝えいたしました。お約束の小浜池に始まり、先ほど申し上げた通り菊祭りの様子についてお伝えしてきました。後半は打って変わって、まあ意表ついたと申しましょうか、あっと驚くような展開と相なりました。それではこれにてこの動画を締めることといたします。それではご視聴ありがとうございました。お気に召されましたら、チャンネル登録のほどよろしくお願い申し上げます。また、Twitter および Facebook もございますので、説明欄よりフォローのほどお願い申し上げます。